次はリワードをやりますって言ったんですけど、なんか最近 Android Studio をアップデートしたらね、初めの新規にアプリ作る時の選ぶところにね、アドモブが初めから入ったやつがなんかテンプレート出てきたんで、ちょっとそれをね、取り急ぎ試したいと。はい、いつもこれで新しいアプリ作り始めますよね。で、散々選んできたエンプティーアクティビティじゃなくて、ほらこれ、Google アドモブアドズアクティビティっていうのあるじゃないですか。こう見た感じ、なんかインタースティシャルっぽいけど。ちょっとこれもね、試してみたい。これ、前からありました？これ。私は知らないけど。アドズアクティビティイグサンプル。でいいかな。これは、長尾より心に行ってしまうので、ここだね。ここの、よいしょ。これみんなは多分そのままで大丈夫だと思う。私ちょっとフォルダ変えたりしたから。よ。これでフィニッシュだ。これで、初めからアドモブ入ってるっていうのがどんな感じなのか、ちょっと見てみたいと思います。今、頑張ってますね。おい、来た。何やら？これで今、ネクストレベルボタンっていうのが置かれた。これメインアクティビティの XML と、はい、これ。初めからいろいろ書かれてますね、メインアクティビティに。なんちゃら。ほら、来た。インタースティシャルアド。やっぱりインタースティシャルですね。で、なんかまあ、ネクストボタン、ネクストレベルボタンっていうのを押したら、インタースティシャルアドがどうのみたいなことをやろうとしているのかな？そうだね。これ、オンクリックの中ですね。あ、違う。ショーインタースティシャル。なんか似てますね。私がやろうとしてたのに、だいぶ似てますね。んで、あ、前回、ごそりと消しましたが、アドリスナーって言って、広告が閉じられた時にどうこうしましょうとか言ってたのの、ほら、来た。アドクローズド。やっぱり、広告が閉じられるタイミングで Go to Next Level。やっぱね、考えること一緒ですね。そんな感じのサンプルになっているようです。これなんだかいの。Missing Permissions Required by Interstitial Ad。はあ、インターネットの、あれがない。パーミッションがないと。これね、オプションを押しながら Enter って押しました。それでこの Add Permission Internet。これをやれば、赤いの消えないよ。どうしたんだ。えい。消えないですね。消えないので手動でいきますか。なんで赤いのかっていうと、この Android マニフェストの中にインターネットっていうのがもう入ってんじゃん。3個も。1個、2個、3個。今2回押したから多分初めから入ってて、私がエンター2回押したからこれ2個入ったの。入ってるじゃんっつうの。いらなかったのね。なんでここがバッテンコついてるんでしょうか。強引に行ってみますね。デフォルトアクティビティノットファウンド。デフォルトアクティビティノットファウンドっていうのは、このマニフェストで、こういうさ、メインとかランチャーとかこういうのが入ってる一番初めに起動されるアクティビティがないよっていう意味なんですけど、見た感じ書いてありますよね。で、これ何？これさ、アクティビティはこれ1個しかないのに、なんかマニフェストにもう1個アクティビティ書いてあるよね。なんかアドアクティビティ、ちょっとこれ何なのか、コマンドクリックでこいつ何ですかと。はい、これは我々が作ったりするものではなく、多分アドモブの SDK に初めから入っているアドモブ用のアクティビティですね。なんだろう、全然わけわかんないもんね、これね。関係ない。例えばこの人がいるからなんか怒ってんのかなと。消してみて、これでちょっとこれね、
赤くなっちゃったり、こういうとこバツついちゃってる時に試したいのが、私は悪くないかもしれないのにおかしい時に試すのが、このファイルのインバリデートキャッシュズリスタートってこれクリックして、ここで紺色のこのインバリデート&リスタートってやつをやると、Android スタジオの中にこう作られていくキャッシュのファイルっていうのがあるんだけど、それがこう一回全部消されて、綺麗にして、こうやって起動し直してくれるっていうのが今のインバリデートキャッシュ&リスタートみたいなやつです。それやってどうなるかなんだよね。何やら頑張っている。これか。またバッテンコにこの人やっぱなったよね。何なのこれ。これダメじゃん、このサンプル。え、これ私が悪いの？どうなんだろうね、これ。調べます。デフォルトアクティビティノットファウンド。でさ、この辺見たんだけどさ、1週間以内とか、最近の、これ、そうそう、これ、原因1、私、中国なんか全然わかんないけど、まあ、心通じますよね。これがないって言ってんじゃないのと。原因に、あ、これ初めて見る。あ、これやってみよう。これですね、多分。これ、ここをやって、エディットコンフィギュレーションズの、ここで、デフォルトアクティビティになってんじゃん。ナッシングにしてみみたいな。ナッシングにしてみる。アプライ、オッケー。嘘、消えた。ちょ、これいけるかやってみよう。はい、ということで、こちらが、これでしたね。正解は。コンフィギュレーションズのこれ。でもこれ Google が作ってくれてるサンプルなのにさ、初めからおっと、そして今また新たに出ましたね。マニフェストマージャーフェイルド。ああ、私がさっき変なの消したからか。これさっき消しちゃったの、これ。戻んない。これで、これがないとダメみたいですね。まだダメ？Use SDK, Mean SDK バージョン15 cannot be smaller than ふーん。15よりちっちゃい MeanSDK にしてるとダメだよって、これビルド .gradle の、これね、ここ16にしろって言ってますね、多分。16より上じゃないとダメって一応言ってるんで、言ってる通りにやってみます。これで進む？なんか進んでそう。いや、ちょっと言いかけましたけど、Google が公式に作ってくれてるサンプルなのであればさ、この辺は最新の Android スタジオでピッと動いてほしいよね。じゃないとさ、これ、あれ？インストールサクセスフリーって書いたんじゃん？あら、落ちてません？これ。クラッシュしてますよ。いない。エミュレーター合ってる。これはどういうことでしょうか？これで、なんかもう、全然ダメなんだけど、ログ入ってんの？これ。なんかいますね。はい、これっぽいね。
そう、私のこのアプリですよと。はい。Google Mobile Ads SDK was initialized incorrectly. Adobe Publishers should follow the instructions here. はあ。Adobe Android Update Manifest。つまり何しろっつってんの？ Illegal State Exception。同じエラーが繰り返されて終わり。何言ってんのか全然わかんないかと見てみよう。なるほど。ここで何かを更新しよう。これ？あれ、サンプルの ID が入ってくれてるんじゃないの？マニフェストがなんかよろしくないと言ってるのは間違いなくて。で、マニフェストって言ってっけど、あ、ふむ。あ、あれが入ってないのか。これね、このメタデータってもうこれごと、毎度入れてるやつですね。アドモブアップ ID。これサンプルの ID でしょ？どこに入れるの？アプリケーションのタグの内側。アプリケーションのタグってこれね。これね。これの中に入ってればいいよと。この最後に入れとくか。よし。で、例によってサンプルの ID をそのまま。っていうかさ、サンプルのアプリなんだからさ、サンプル ID 入れといてよ、初めから。これでいけんの？いってね、これで。よろしく頼むよ、本当に。いけたの？いったんで、できるよね。はい、できましたので、なんか、トースト出てますけど。はい、じゃあこれで、この子はこれ押すと出てきてくれんの？これ。出る。はい、なるほど。で、クローズすると、レベル2。なるほど。多分、これは、あれだよね。私、前に一回、インタースティシャルの時に、ボタンを押して、次の画面出しといて、クローズボタンを押したら、違う。クローズボタンを押したら、次の画面に行くみたいなことをしてたんですけど、この人は、Go to next level って言った時に次の画面に行ってんじゃなくってメインアクティビティに表示されてるレベルをプラスプラス M レベルって書いてある。これね、1個足されるんですよ、数字が。ってことをやってますねと。これね、ここのレベル1って書いてあるこれのここの1に足す1してんのよ。広告を閉じるタイミングで、ここで。これが足す1。その足されてるテキストビューがこれ。はい。っていう感じのやつになりますね。まあ、で、じゃあ、こっからどういうふうに、自分のアプリに入れるのにどういうふうにやっていくのっていうのは、これは、よっぽど同じ作りのアプリか、これを参考に自分のアプリに移していけるみたいなのが必要になるから、やっぱちょっと初心者の方には難しいかな。まあ。でもとりあえず広告表示されたんで。で、注意事項は前回もやったけど、これね、一回やっちゃ、あれ？何回も出るな。私の時、一回やったらアプリを一回殺さないと出なかったけど、これ何回も出ますね。これなんか秘密がありそうですね。あ、その度に出る。なるほど。なんでその度に出てくれるんだろう。一回アプリをキルしてないのに。わかった。これあれさ、この Go to next level、 Go to next level はどこで呼ばれてるかっていうと、show interstitial、 interstitial ad を show 表示するたびに、そう、 next level ボタンをクリックするたびに interstitial ad を表示し、そのたびに Go to, 次のネクストなんか、1個レベルが足される、プラス、ロードインタースティシャルって言って、新しい広告をね、ボタンを押すたびに読み込みに行ってんですね、これで。私が前回やった時、
これオンクリエイトでたった1回しかやってなかったから、あの1回次の画面に行っちゃうともう広告出なくなっちゃってたんだけど、毎回こう読み込んであげればアプリをキルしたりしなくても新しい広告がちゃんと出るようになるんですね。なんでこれは広告が1回表示されたらその次のタイミングではまたロードが走るような作り設計にしてあげないと多分インタースティシャルの恩恵があんまりないと、うん、ということになりますね。はい、こんな感じで今回はいいかな。というわけで、まあこの初めからサンプルに入ってる Android Studio がサンプルで用意してくれてるやつはできるだけ活用したいですね。とはいえちょっと初心者にはやっぱ難しいかな。